痛いさっちゃん痛いわ痛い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 、爪伸びてきちゃったんで、また爪がとんがってるよお利口ちゃんね、お利口ちゃんね、あったかいでしょ、あったかいあったかいね、あったかくて気持ちいいね。今日はえみこさんの命日よね。またね、さっちゃん、秋田の人がいっぱい送ってくれはるのよ。この間電話があって、すごいもんが届くよ。びっくりするよね、さっちゃん。おはようございます。おじいちゃん、おはようございます。ね、驚いたらあかんと思ってさっき電話くれはったのね。何が届くか楽しみね。ちょっと待ってね。じゃあご飯食べましょう。よいしょ。さあ食べましょう。ちょっと待ってね。電気つけるわね。いい？さっちゃん電気つけますよ。よいしょ。あたたた。もつけてね。消しちゃった。はい。よいしょ。つけて。朝ごはん食べましょう、さっちゃん。さっちゃん、これ爪が落ちてるのかな。なんだろう。なんかキラキラ光ってるの。爪じゃないか。はいはい、りこちゃん。おはよう。おじいちゃん、おはよう。はい、お腹空いたよって。お腹空いちゃった。ね。ご飯食べようね。おはようございます。今日も一日いい日になるように見守ってください。ね。よろしくお願いします。怪我とか病気とかしないようにね。よろしくお願いしますって。もう頑張るよっておばあちゃんと一緒にね。はい。食べてね、さっちゃん。どうぞ。つくよ。いきますよ。ほら、ついた。大丈夫でした。よいしょ。
全部食べちゃった。あら、きれいに食べたね。もうちょっとおかわり入れ。あ、きれいに食べてなかった。お目目が悪かったの、ばあちゃん。残ってるよ、さっちゃん。もういいの？もういいか。じゃあ、もうデザートにしとく？今日は。ね、スイカを食べなくてデザートにしとく？さっちゃん。うん。あ、ちょっとふみこさん。これ入れてあげるね。これ。はい。中から出しましょう。しましょう。はい。何かな？南九州産鶏ささみだ。これしようか。やめようか。まだちょっと残ってるもんね、カリカリが。カリカリ残ってるからこれ食べるように。はい、どうぞ。どうぞ。食べた？ごちそうさま。ごちそうさまでした。美味しかったね。どっか行くの？お部屋の外行くのかな？窓からお外見るのかな？それで送ってくれはった分まだいっぱいあるんだけど、また今日も送ってくれはるよ。何が届くか驚いちゃうよ、さっちゃん。ね。じゃあお利口さんね。